チャンスがある。強いてライバルを開けるんだったら世界遺産かなと。チャンピオンとやってボコボコにされて思いましたね。あ、だからかっていう。Ladies and gentlemen, welcome to North Village。はい、ノースブリッジの北里洋平です。今日はですね、こちら東京 FM のビルなんですけど、インター FM のアレクサンドリアというロバートフェスさんがやってるラジオに出演させていただけるということで、ラジオ局の中を見てみたいと思います。行ってみましょう。ただいまハリスさんと打ち合わせをしております。はい、進行状があって、今日のラジオ番組の名前をお願いします。はい、大人のラジオアレクサンドリア、インター FM で月金で11時から、1時まで生番組です。なんか リクエスト曲なんでもいいって言われたから、はい、大好きなスピナビルにライオンの子をお願いしたらすぐ見つけて、すぐラジオ局、今ハリスさんから課題を出されて、それをちょっと考えた。はい、チャンスがある。ポール・ニューマンの妻、ジョアン・ウッドワードの自宅で発見されたそうでした。これいいよ、暴力だ、暴力だ、楽しみ。じゃあ、よろしくお願いします。アレクサンドリア、ミュセオ、今聞こえる。はい、ここからは今も現役で活躍されているプレミアム世代やプレミアム世代予備軍の方をゲストに迎えして、新たなチャレンジや新しい生き方を聞かせていただくミュセオンのコーナーです。今日のゲストは僕の、友人というか親友で、自伝小説の出版社会社、と C 社カフェなどを手掛けているノースビレッジグループの代表、北里洋平さんです。どうもどうも。北里洋平です。よろしくお願いします。よろしく。あのさ、はい、もうね、俺あの洋平とはタメ口でしか話してなくて、そうですよ、敬語使ったことないんで、ここでもタメ口でいい？お願いできますか？変な感じがするんで。変だもんね。そうですね。それで、まずは何の話からしようか。もう洋平の話っていうのはもう面白すぎて、とてもじゃないけど30分、20分では収まりきれないんで、まずさ、洋平は慶応大学環境情報学部を卒業して日立製作所に入社して、もう本当に絵を描いたようなエリート街道を進んでいて、なぜ急にそこを辞めて出版社を立ち上げたの？なぜか、そもそもなんですけど、じゃあその慶応行ったのも日立入ったのも、よくよく考えると僕騙されてたのかなと思うんだけど、誰に？大人たちに、大人どもですかね、
まあ、なんかこう僕らちっちゃい時って、うん、まあ、受験とか、はい、まあ、いい大学行けとかいい学校行けとか、まあ、散々まあ親とか大人とか先生から言われるじゃないですか、はいはい、でそうすれば幸せになれるから的な感じに言われていて、うん、でまあそうなのかと思って、うんうん、じゃあもうとりあえずでちょうど僕は高校生ぐらいの時かな、うん、世の中でよくなんかこのフレーズが流れてて、学歴なんて関係ないって、うん、東大出てから行ってみたいみたいなまあな確かになとか思って、うん、今いくつだっけ。僕41です。41ね、うん、そう、まあ、だいぶ前のね多分ヨゼミとかのあれだと思うんですけど、はいはい、でまあじゃあとりあえずちゃんと大学出ようと、うん、出るじゃないですか、うん、でそしたらじゃあこれで輝かしい社会生活が待ってるんだ、社会人生活が待ってるんだと思ったら、うんうん、いきなり就職活動を選ばされる、就職先を選ばされるんですよね、はいはい、いやちょっと待ってくれよと、うん、それでなんか散々なんかそうすればいろんな選択肢が広がるからとか言われてて、うん、最終的になんか流れのようにこう就職先を選ばされるって、うん、もうサラリーマン確定じゃねえかと思って、うん、でなったんだもんね。そうそう、もうえ そういうことですか、じゃあここでみたいな感じでで日立製作所に入ったんですよね。で結構大変な仕事だったんだよね。そうですね、うん、まあなんか日立製作所自体はすごいいい会社で、はいはい、でその中でもいろんなチャンスもらって、うん、初めはもうそれにあのそういう勤めるっていうことに不満持つこともそういう不満持つ暇もないまま、そうだね、なんかいろんな仕事をさせてもらっていて、うん、でただ、結婚したんですよね途中で、はいはい、結婚して子供が生まれるっていうタイミングで、うん、あれちょっと待てよと、うん、でまあその大学を卒業するときに、うん、まあ、就職先を就職活動で選ばされるみたいな流れがあったときにちょっと疑問があったんですよね、はい、就職先先に選ぶよりも、うん、生き方を自分で選ぶ方が先じゃねえかなって。生き方ね。そうなんですよ、はい、でどういう生き方をしたいかとか自分まだ決めていないのに、もう就職しちゃってた、就職先を選びなさいみたいになったんで、はいはい、うん、ちょっとここはこれを機に子供が生まれるっていうのを機に、うん、ちゃんと生き方選ばないとやばくないかなと、うん、要は子供も奥さんも一生養っていくよっていうのに、うん、まあ、日立が潰れることはなかなかなくても自分が辞めたくなることは大いにありえるわけじゃないですか、はいはい、じゃあ一生絶対自分はこれなら続けれるものって何かなと思ったら、うん、もうやりたいことやるしかねえなっていう、やってて楽しいことだね。そうですね、うん、でそれだったらずっと続けれると思って、うん、で当時ちょうど魔が差してその本を出したんですね、自分の自伝をね。そうなんですよ、これでも違う出版社から、そうですね、検討者から出したんだよね。そうですね、はい、で25ぐらいの時に出して、でそれすごい楽しくて、はい、じゃあまあもともとものづくりが好きっていうのも含めて日立製作所に入ったんですけど、うん、やっぱその文系にとってのなんかものづくりって、うん、結構本を作るって最高に楽しいじゃないですか、うん、でそれをなんか一回それは著者としてやった時、うん、結構それに取りつかれて、うん、でじゃあもう自分の自伝をのためだったら、うん、まあそれこそ何だってできるなって思えるじゃないですか、はいはい、でそれは一生続けていけると思うし、あとは僕はもう昔から漫画と自伝がすごい好きでなので自分の人生を物語とした時に、まあ、できれば全7巻ぐらい死ぬまでに7巻ぐらい出したいなと思っていたので、まあ、25の時に1冊出しましたけども、うん、今後もそのやりたいように出すんだったら自分で出版社ごとやっちゃった方が、うん、手っ取り早いんじゃない、なんか誰にイエスノーとか言われなくても出したい時に出せるっていうのはもう自分で出版社やっちゃうのが早いなっていうんで、ノースビレッジっていう出版社を。でノースビレッジっていうのは自伝中心の出版社なんだけど、そうですね、あのさ、こう著者の中にね、はい、3代目魚竹浜田茂雄とか、はい、久保塚洋介とか、はい、高橋歩とか、はい、僕とか、はい、ガクトとか、はい、クセモノばかりじゃん。そうですね、みんなクセモノじゃん。じゃあ俺以外はね。いやハリスさん筆頭かもしれない。どうやって彼らをこう口説き落とすの？本書いてくれって。ああ、なんかね、自分では、うん、そこまで口説くっていう感じで近づいてるつもりもないんですけど、うん、そのまあ、今そのネットも含め、うん、いろいろ SNS も含め、うん、まあ、その人のトークライブとか行けば、うん、ある程度その人の話って聞けるじゃないですか、うん、でこの人と仲良くなりたいなって思った時とかに、うん、でまあ、うちで本を出す出さないっていうのは事前になるような物語を生きてる人かどうかっていう、はいはい、その、まあ、それが基準ではあるんですけど、うん、でまず仲良くなって、まあ、遊び友達になって、うん、まあ、それとただ本を出す出さないって別じゃないですか、うん、それこそ例えば芸能人の人、うん、まあ、久保塚洋介さんもそうですし、うん、ガクトさんとかもそうなんですけども、うん、でまあ、それ以外の作家ハリスさん含め高橋歩さんとかもそうなんですけど、どこでも出せるじゃないですか、うん、まあ、言ってしまえば、まあね、うん、でうち立ち上げたばっかの出版社に出す理由がないので、うん、
でもなんか出版で本を出すって編集者と著者って、うん、ちょっと恋愛に近いものあるじゃないですか、はいはい、他にも候補がある中で、うん、どの人とどの会社と本を出しますかっていう、はい、だからこれって結構女性を口説くのに似てるな、まあ、誘惑だよね。そうですよね、うん、でそうするとなんだろう、全力でじゃあ自分の熱であったりそういったものをアピールするときって、うん、よその出版社がやってるのでだいたいなんか企画書書いて、うん、こんな面白い、こんな企画売れると思うんです、出しませんかって出すじゃないですか。そうだね、うん、まあ言ったらラブレター程度ですよね、はいはい、でもそれを同じようにやってたら、うん、まあ、うちみたいにまだね、当時、まあ、10年前ですかね、始まったばっかの時になおさらこう OK してもらえるはずがないじゃないですか、うん、だからそのあなたの本が出したいんですっていうそのいわゆる告白ですよね、うん、時には他の人が絶対しないぐらいの圧倒的な情熱というかを伝えるのが、うん、それだったら負けないかなと思って、うん、僕初めに本一冊作っていっちゃうんですよ、うん、でも製本して企画書を作らずにこんな本作りたいんですって、うん、あもう彼がいろんなところでインタビューしたものとか、そうそうそう、そういうものを交えた本を作るわけね。そうなんですよ。で、うん、まあ、まだそれをそのまま出すわけじゃないんで足りない部分も自分でいたこみたいに書いちゃったりとかして、うん、で写真とかもいろんなところで拾ってもうデザインもしっかりしてこのまま出しても売れるんじゃないかっていうような状態を、うん、もう印刷所にちゃんと製本して帯までつけて、うん、何万部突破とか書いちゃったりとかしてでそれを僕やりたい本こんな感じなんですってその本を渡すと全員みんなびっくりするんですよ。その、え、この本、こんな本俺出したことないけど、どうしたのこれ、あ、作りましたと。で、企画書やイメージ伝わらないと思うんで、本作ってみたんで読んでみてくださいって言うと、落ちるんですよ。俺にはそういうことしてくれなかったじゃないですか。ハリスさんね、あのうちの中では唯一しっかりとした著者ってハリスさんだけで、ちゃんと物を書ける人。そう、ずっと書いてってくれるんで、うん、そういう驚きはなくてもいけるんですよ。ハリスさん以外はね、結構みんなそういうの減ってるんですけど、やっぱそんぐらいこっちが動かないと向こうもなかなか動かないんですよね。まあそういうもんだよね。はい、話はね。どんどんまだ新車バーの話もしてないしさ、はいはいはい、でもここでちょっと一曲陽平の、リクエスト曲かけたいんだけど、はいはい、何がいいですか。スピナビルの、うん、ライオンの子っていう曲が僕大好きで、行きましょう。今日のゲストは北里陽平さんのリクエストでスピナビル and the Caveman でライオンの子、はい、なんでこの曲を選んだの。なんでこの曲、もうね、タイトルから好きなんですよね。ライオンの子、いいね、はい、自分のこと思ってんだろ。そうなんですよ、まあ、僕はどちらかというと虎の子だと思ってるんですけど、うん、ライオンって群れで戦うじゃないですか、はいはい、虎は一人で戦うんですよ。そうなんだよな、はい、で、一人でずっと戦ってきた電気を最近タイトルがいいね、はい、悪あがきっていうのを出して、これアメリカでも売ってるんだよね、英語に訳してね。 はい、それの英語の監修を俺がやってるんだけど。ありがとうございます。とても面白い話だけど、はい、これはどういった内容のものなんですか。これは僕が小学校から、うん、まあ、あるきっかけを機に、うん、まあ、いろんな挑戦をやっていくんですけど、うん、まあ、簡単にバーッと話すと、うん、小4の時に、うん、まあ、もちろん何者でもないじゃないですか、うん、でも何者かになりたいという時に何かを極めないとなって思ったんですよね、うんうん、でまあ、例えば甲子園目指す人は野球部に入ったりとか、はいはい、まあ、サッカー選手を目指す人はサッカーとか、うん、いろいろあるじゃないですか、うん、でその時に僕が目つけたのは、うん、わがまま、わがままでは誰、うん、まあ、一応すごいわがままだったので、うん、これは誰にも負けないなと、これ武器にしたろうと、うん、まあ、というのもなんかちょうどね、学芸会の演目かなんかで裸の王様がある時に、うん、配役を決める時に誰が主人公やるかとか誰が仕立て屋がやるかとか、はいはい、そういうシチュエーションがあって、その時に、うん、ここで俺主人公しかやらないって言って、うん、それをずっとその貫ける、うん、なんか俺これしかやらないっていうのを貫けるわがままを極めたら大人になった時に何でもなれんじゃないかなと思って。なるほど。でそこからは、まあ、自分の中で湧いて出た欲求っていうのを、うん、もう一回も諦めるのやめようと、うん、でやってったんです。もうざっくりバーッと言うと、例えば中学生の時にチロへ、まあ、僕南米に住んでたんですけど、チリに住んでたんだよね。そうなんですよね、うん、その時にまあ2ヶ月間ぐらいそのヒッチハイクと自転車で旅をしたいとか、うん、まあ、それで親を説得するっていうのもまあ1年2年かけて説得して行ったりとか、うん、例えば世界一のプロサッカーチームの選手たちと勝負したいと思ったら、うん、子供が中2ですかね、普通できないよね、はい、うん、でスタジアム行ってフェンス乗り込んで入ってって
挑戦状を渡そうと思ったんですけど、フェンスが10メートルぐらいの高さで有刺鉄線巻いてたので入れなかったんですけど、関係者入り口見つけてもう門番の人説得して、なんとか中に入れてもらって、その世界中のスター選手のいるそのチームのとこに挑戦状を渡しに行ったら、まあそんなことするばっかが初めてだったみたいで、翌日戦争この選手が全員一対一してくれたり、それ南米のもうトップのあれでしょ。そうですね、まあ、トヨタカップにも出てスーパーカップで世界一になったコロコロっていうチームなんですけどコロコロでやったんだ。そうなんですよ、うん、とかあとはボクシング初めて見た時とかはもうすごい感化されちゃって、はい、うん、世界チャンピオンに挑戦したいっていうんで挑戦状書いて。誰だっけ、世界戦9度防衛の徳山雅則さん。すげえ強かったよね。めっちゃ強いチャンピオンで、はい、でも僕はそこにエントリーされて、まあそもそもね、だってボクシング全然未経験でしょ。そうですね、うん、なんですけどやってもないのに分かるんかと当時は思って、うん、でやってみたんですよ、うん、だからどうやってやってみたの。だって普通挑戦受けないじゃん、そういう素人からさ。じゃあ普通だったらそんなことやって何の意味があるんだって、うん、思うじゃないですか。で僕はそれに対して、いや逆になんでお前ら何もしようと思わないんだってぐらいに思ってたんですよ、うん、でチャンピオンとやってボコボコにされて思いましたね。あ、だからかそりゃそうだよなって、まあ、やってみて分かったんだね。まあ、そうですね、そうだからまあ、うん、僕はもう世界チャンピオンが強いってことを、うん、みんな他の人たちやってない人は想像でしか思って、まあ、チャンピオンだからどうせ強いんでしょと思うじゃないですか、はいはい、でも本当かどうかは知らないんですよ、うん、僕知ってるんですよね、うん、めっちゃ強いですあとバッキャモンの世界チャンピオン、このゲストにも来たけど、はい、望月さん、望月、はいはい、モッチーともね、俺が呼んだ時に、はい、やらせてもらいました、ね、5ゲームやって3ゲーム勝ったんだよな。4ゲームですね。4ゲーム勝ったの、はい、そうなんですよ。挑戦フェチがそこではね発揮できて勝ったんだな。うまいこと勝ったんですよね、はい、今最近だとガクトさんとかにもね、はいはい、うちの今ドロップアウトドットプレスで YouTube やってるんですけど、うん、その中で、カジノを貸し切ってカジノ対決とか、うん、腹パン80発殴る対決とかサッカー対決とかなんかいろんな目だったりしてるんですけど、うん、あの人めっちゃ勝負強いんですよ。あ、そう全敗してますあ、そうだろう、まあ、勝てるまでやります。でまだやり続けるんだよね。はい、そうですね。っていうことを書いた話が悪あがき、ね、そうですね、まあ、自伝しても別に全く成功の話とかそういうのではなく、うん、脳内の自分、はいはい、現実の自分とそれに対して脳内のわがままの自分が、うん、こうどうこう、まあ、結局わがままの脳内にいるわがままの、うん、自分っていうのをキングっていう、まあ、キャラクター化して、うんうん、キングと現実の自分のバトルというか、うん、まあ、結局キングが勝って現実の自分がやることになるんですけど、わがままを通していくってことだよね。そうですね、うん、でまあヒントをちょいちょいくれるんですよ。なるほど。でも結局最終的に行き着くのは、うん、あ結構夢って簡単に叶うんだなっていうところで言うと、うんうん、諦めることを諦めてしまえば、うん、何でも叶うんだっていう。諦めることを諦めるね。そうですね、まあ、だって、まあ、結局こっちが折れなきゃ相手が折れるしかないじゃないですかそうだねでできるまでやればできちゃうわけじゃないですか、うんうん、あ結構簡単なことなんだなっていう。なるほどね、はい、でもう一つまあ、ヨヘって出版社だけじゃなくてリサイクルの会社もやってるし、はい、あと C 社バー、日本で一番大きい C 社チェーンで、はい、世界で、世界が一番大きいの？店舗数でいうと世界一ですね。何店舗今？30ぐらいじゃないかな。で日本で28店舗で、はい、あとクアラルンプーに1店舗、そして、はい、もう一個どこだっけ？マチュピチュみたいな。マチュピチュに1店舗、まだ開いてないんだけどね。ね、でももうね内装終わって、うん、年内にオープンですね。オープニングに呼んでよ、一回来てくださいよ。一緒に行こうよ。ぜひぜひ、ね、めっちゃいいですよ、マチュピチ。これなぜ C 社バーを開けるに至ったの？簡単でいいんで。あ、まあ、きっかけは窪塚洋介さんとエジプトの放浪記を本を作るので行ったんですけど、うん、そこで、まあ、エジプトが水タバコの発祥の地 で、はい、でそこで初めて知って、うん、あまりにもハマって、もう窪塚さんには、うん、ピラミッドとかいろいろ遺跡を回って取材する予定だったんですけど、うん、カメラ本人に渡して、うん、自分で行ってくださいと。で僕 C 社へ巡りますと。で 朝ごはん食べるのは一緒で、うん、で日中はもう窪塚さんは取材、自分で写真を撮る、僕は C 社を、ま、巡る旅に行って、夜夕飯時計落ち合ってっていう出版社としてはあるまじき行為なんですけど、でも、ま、窪塚さんがそれを許してくれたおかげで、うん、僕は、ま、戻ってからすぐ C 社を出して、うん、でば、まあ、なんだかんだ、まあ、もちろん苦戦もありますけど、うん、なんだかんだ順調にお店が30店舗ぐらいになった頃に、うん、まあ、最近だと、うん、なんか店舗数世界一って、うん、なんかダサいじゃないですか、うん、どうせだったら 何で世界一になるのが一番かっこいいかなってなった時に、うん、ロマンチックさだなっていうんで、うん、まあ
ノースビレッジが一番 CCI としてロマンチックだよねって言われたら、うん、もう他何負けてもいいやっていうんで、うん、マチュピチュでしょと。いいね、マチュピチュ行きたいね。なんかこううちの C 社の方でのコンセプトで言うならば、うん、ライバルを作らないと、うん、まあ要は圧倒的なところに行きたいんだけど、うん、それはこの店舗数どうこうとかで争うとかっていうライバルを作らず、強いてライバルを開けるんだったら世界遺産かなと、うん、要は例えばマチュピチュね、エジプトにピラミッドがなかったら、うん、エジプト行こうと思わないじゃないですか、うん、ペルーにマチュピチュなかったらマチュピチュ行こうと思わないじゃないですか、うん、まあそんな感じで例えばマチュピチュのノースがあるから、うん、じゃあどっか 旅先のに行く、うん、理由になるような店を出していきたいっていうんで、うん、今度はバリ島で作ろうよ、ね、作りたいですね、ね、いや今日本当にどうもありがとう。ありがとうございます。あと1時半ぐらいにまたちょっと C 社座らない、あぜひぜひ、うん、お待ちしております。よろしくお願いしますどうもありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。楽しかったです。全然ね、この日ぐらいに収まりきれないぐらい面白い逸話とか話がいっぱいあるんで、またゲストにお呼びしたいんですけどね。それも C 社バーも本当に10年くらい前から渋谷の小さい、もう本当に汚いところで開けて、大丈夫って、やらんとかなるでしょうって言ったら、あっという間に、あるよあるよという間に、今30店舗ですか。で、出版社の13年前に立ち上げて、1冊から始まって、今もちゃんと頑張って出版社をやってますし、本当に面白い男です。で、彼が書いたですね、悪あがき、これは自分の出版社、ノースビレッジから出ていて、本当に面白いんで、よかったらぜひ読んでみてくださいね。はい、今日はこの番組終わった後に、あとツイッター来てますね、ジョコラッキンさん、北里さん、人生観が素晴らしいですね。僕には大手優良企業を辞める自信ないかもです。いや別に辞めないでもいいんですよ。せっかく大手優良企業にいるんだったら。でもまあ、自分の好きなことをやるっていうことが彼のメッセージだと思います。以上、アレキサンドリアミュージアム、今日のゲストは、自伝小説の出版会社や C 社カフェなどを手掛けているノーステレッジグループの代表、北里洋平さんでした。ありがとうね。ありがとうございます。めっちゃ楽しかったです。動画？動画です。これは無謀でバカで果敢な若造の真実の物語である。突如目の前に現れた謎の男キング、わがまま純度 100% のもう一人の自分キングに教わった全能の魔法。諦めることを諦め、あるがままわがままに。中学生にして南米一のサッカーチームの選手控え筋に飛び込み挑戦状を叩きつけ、スター選手たちとガチ対決。伝説の人地方へとへヒッチハイクと自転車で放浪の旅に出たい。落ち込まれ高校時代5割の集中力を使い、半年で全国上位の成績受験勉強終了。その結果見事一流大学に合格し、エリートサラリーマンドを突っ走るが、ちょっと待て、子供の頃の憧れ、描いた夢、挑むことなくいつの間にか無自覚にスルーしてないか。一度描いた夢に落とし前をつけてやる。ボクシング現役世界王者に挑戦状を叩きつけ、結果ボコボコのフルボコ。そして若造は気づく、格好悪くても負けたとしても俺は俺という物語の主人公なんだ。それなら自伝になるような物語を生きてやる。若造は無謀な挑戦を続け、念願の自伝を出版。今期国立自伝中心の出版社を立ち上げ、アジトとなる C 社カフェをマチュピチュ含め世界中に30店舗オープン。全米でも英語版の自伝を出版。今もなお遊びを仕事に愛と自由の冒険を続けている。これは人生を自伝全7巻になるように生きようとしている果敢でバカな若造の物語。全ての夢を叶えるべく諦めることを諦めろ。筋と漫画が融合したストーリー仕立ての新感覚自己啓発書、北里洋平著、悪あがき重版決定。 Thanks so much for coming. Please go home safely. And don't forget to always walk on the wild side.